ベンボーはイギリス海軍の早々機の装甲艦で関係的に低艦元に巨砲を持つブレストワーク、モニターの系譜である。本艦は仮想的国フランス海軍が増強し続ける装甲艦税への対抗艦として新型の41.3センチメートル砲を搭載された艦である。本艦はロドネー級の改良型として設計、建造された。本来は ロドネー級の一石となるはずであったが、手法の製造に合わせていたら、建造が遅れ、その後に 41.3cm 砲や、新型機関を搭載する、新型艦に設計が改められた。船体サイズ的に 41.3cm 砲を、全球と同じく連装砲和にすると関係の肥大化を招く、ために新設計の単装砲和に改め設計した、ところ、 34.3cm 連装砲よりも重量軽減できたために複砲の 15.2cm ライフル砲の搭載数を4機増やして10機に改良した本艦の艦型を示した図。船体形状は全球に引き続き艦減の低い平艦艦型船体となっている。水面から垂直に切り立った艦手水面下に昇格を持ち、 平坦な監視乾板上に41.3センチメートルライフル砲を据えた多角形状に装甲を貼り合わせたバーベットが一機、その背後にから上部構造物が始まり、全部に司令塔の上に両脇に船橋を持つ操舵環境の背後に直列に並んだ日本煙突とミリタリーマスト一本が立つ。ミリタリーマストとはマストの上部あるいは中段に、 警防御の見張り台を配置し、そこに3 7ト、mm、ルから4 7ト、mm、ルクラスの機関砲を配置したものである。これは、水雷艇による奇襲攻撃を迎撃するために、遠くまで見回せる高所に、大水雷撃対用の速射砲あるいは機関砲を置いたのが始まりである。形状の違いはあれど、この時代の列強各国の大型艦の多くに見られたマストの形態であった。 本館のミリタリーマストは簡素な短脚式で長部と、中段の2段の見張り台が設けられており、4.7センチメートル単装砲を配置した。構造物の上はキセル型の通風塔が立ち並び、その外側は関西艇置き場となっていた。関西艇は、ミリタリーマストを基部とするクレーン1機と2本1組のボートダビットが、片弦3組ずつ、計6組により運用された。 上部構造物の側面は厚さ 152mm の鉄板が張られ、小舟の原則砲のように複砲の砲角となっており、管内に 15.2cm 速射砲が単装砲がで片面5機ずつ計10機を搭載していた。ミリタリーマストの下に後部見張り所で上部構造物は終了し、後部甲板上に後ろ向きで2番手砲のバーベット1機が配置された。 本館の原則のケースメートには原則ケースメート配置した。本館の手法の4 1 3トル5装填砲の装填と砲がバーベットの構造を示した図。本館の手法の4 1 3トル5装填砲のバーベットと溶断等の位置を示した図。本館の武装配置を示した図本館の手法は新設計の l 千八百8 8 2年型マーク I41.3cm 模倉、式ライフル砲を採用した。その性能は 816kg の砲弾を最大行角13度で 11430m まで届かせられ、射距離 9140m で厚さ 81.3mm の鉄板を貫通できる性能であった。この砲を新設計の単装砲がに据え付けた。 方針は方牙に直接固定され、方針と方牙を丸ごと水圧駆動のアクチュエータで上下させる形式であった。一本あたり110トンもある方針の不行能力は、行角13度、深く5度で、装填時は方針を目いっぱい行角をかけて砲尾を下げて、装填機に近づけてから、ラマーで方針内に砲弾や装薬を装填した。方牙の旋回角度は、 単体守備線方向を0度として、左右120度の旋回角度を持ち、方針の不行、砲塔の旋回、砲弾の溶弾、装填は主に蒸気ポンプによる水圧で行われ、補助に人力を必要とした。発射速度は5分間に一発であった。この砲を新設計の単装式の露砲塔に収めた。しかし、手法の動作性能は良好ではなく、発射速度は5分間に一発で遅く。 砲身の寿命も、34. 3 4 3トル砲よりも少ない使い勝手の悪いものであった。砲塔のバーベットは髪型から見て洋な形状の奥に向けて尖った楕円塔となっているのは奥部に砲弾の装填機構や弾薬庫から砲弾を輸送する洋弾塔が砲塔と別個に備わっているためである。すでにフランス海軍の主力艦では現代と同様に内部に 溶弾灯などの機構を内蔵するものが実用化されているのだが、この頃のイギリス海軍の砲塔旋回機構は構造が複雑であったために別個に設けられたためである。副砲はパターン1 8 9 2 5 2トル速射砲を採用した。これを原則系スメート配置で単装砲画で片言5機ずつ計10機を配置した。他に 対水雷艇迎撃用に、フランスのオチキス射製オチキス 4.7cm 機砲を採用し、単装砲がで12機を装備した。その他に、対艦攻撃用に 45.7cm、水上魚雷発射艦を単装で5機装備した。本艦は春工後の1890年10月に、フランス艦隊に対抗すべく、地中海艦隊に配置された。 1894年3月からグリーノックで、艦隊機関を1904年まで務めた後、1909年に除籍誤解体処分された。ありがとうございます。